sink or swim 生き残るためにたぎった声だと言い聞かせは Survival of the fittest 弱肉強食 It's a world that a wisdom only will tell me what went wrong I paid my dues I've sold my soul So tell me what is left for me When I've given up everythingその日は土曜日でバイキングたちは土曜日に風呂に入る。彼らのその習慣をイングランド人は知っていた。敵襲だ！女子供とて容赦するな！皆殺しが王のご命令だ！戦場があっち行っちゃった。もうなんでいつもすぐにやられちゃうんだろう。死体は喋っちゃダメだトロフィー。お前いっつも真っ先に死ぬよなファクシー。天国にあるバルハラでは毎日お肉が食べられるからね。強い戦士じゃないとバルハラには入れないんだぞ。そっか。母上や姉上は行けるのかなバルハラ。やられたかトルフィン。雪の上で死ぬと風邪をひくぞ。明日出発。いいないいな。今度どこ行くの？ノルウェーさ、遊びじゃないぞ。商売に行くんだ。毛織物や毛皮を持ってってワインなんかと交換するんだ。じゃあ僕も行く。ダメ。じゃあってなんだ。さらっと言うな。ケイチ、流氷にぶつかっても知らないかんね。年末までにワインが欲しいんだよ。本国のみんなとイエス・キリストの誕生日をワインで祝うんだ。僕の父上はミードが好きだよ。分けてもらえば。ワインを飲むことに意味があるんだ。あるいはこの村にワインがあるかと思ったんだが。トルフィン、一走りお前の父上に伝言を頼む。軍船が来た。よっよっ
こんなもんでどうかな親方。今度は塞がったろう。水入れてみな。難しいもんだな。力を入れすぎなんだよトールズさん。父上父ここだトロフィー。上父上また軍船が来たよ。すげえでっかいやつ。トロルのトールズを出せって言ったきりあのままだ。トールズってトールズさんだよな。トロル？しかしありゃ半端な連中じゃねえな。ハーフ団たちみてえなゴロつきとは違うぜ。お、トールズさん。奴らこの村を攻める気じゃ。ヨウムの戦士たちよ、私はここだ。トールズさんに礼を。まさかここまで探しに来るとはな。フローキ。ノルウェー遠征以来になりますな、トールズ殿。よもやこのような最果ての地にお隠れとは。要件を言え、フローキ。ではまずは上陸の許可を。何者なんだろうな、トールズさんって。若い頃に戦働きをしてたとは聞いたけど。声がでけえよあれ。あんまり自分のことを話さない人だからな。おい、俺にも見せろよ。ヨウムの戦士たちって言ってたよな。お前知ってるか？さあ。なんか父上怒ってる。入浴の最中を狙っての奇襲だったということです。デーンロー各地で多くのデンマーク人がイングランド軍に殺害されました。そしてその中にはデンマーク国王スベンの妹君グンヒルド様もいたとのこと。妹の敵討ち。スベン王は良い口実を得ました。大きな戦が始まります。我ら戦士の出番です。戦？ヨウム戦士団はデンマーク軍と連合します。来たる春にはイングランドへの侵攻が始まりましょう。好きにするがいい。ここは北の最果ての小村だ。北海の向こうで大国同士が何をしようと関わりはない。そうは参りません。我が首領シグバルディの命令は全艦隊ヨムスボルグに集結せよ。例外はない。お分かりかな？そのものがたとえ脱走兵といえどもね。脱走。ヨウム戦士団大隊長トロルのトールズ。この度の戦、あなたも参戦するのです。トールズ殿、この度のことは我が首領の恩情なのですよ。15年前行方不明になったあなたがこの度晴れて戦線に復帰する。全てを不問にしてそういうことにしてくださるというのです。我が首領はそれほどにあなたの腕を惜しまれている。それを伝えるために軍船で来ることはあるまい。村の者が動揺している。お代わりになられましたな、あのトールズ殿が。あるいはこの村が変えたのか。だ、逃げろ。やべえやべえ。良い村だ。子供の様子でわかる。戦災とは今日まで無縁だったのでしょうな。聞いたか、戦だぞ。すっげえ。俺初めてだよ。わざわざ海越えてトールズさんを誘いに来たんだぜ、あいつら。
すげえよお前の親父さんは。でもよ、俺ら連れてってもらえるかな。おめえは無理だな、弱えもん。んだよそれ。やっぱ強くねえとダメか。まあその点俺は大丈夫だな。お前ら人を切ったことねえだろ。そういう経験があるかないかで。悪い。私もね、子供の使いじゃないんですよ。あなたがこたびの戦に加わらぬとおっしゃるなら、私は使命を果たせぬし、我が狩猟の面目も潰れる。そうなればとても手ぶらでは帰れません。お分かりでしょう。ヨーム戦士団、ベンドランドの港町ヨムスボルグに基地を持つ軍団だ。トールズが昔ヨームの戦士だったとはな。強いんすか？強い。あまりに強くてベンドランド王などは彼らから税金を取れないでいるほどさ。北海最強を自負する軍団だ。撤収！船体船に戻れ！撤収！何今の感じ悪いな。助かったなあれ。聞かれよ村の衆。私はヨーム戦士団のフローキだ。主命により勇者トールズ・スノーレソンに活性を頼むためこの地へ参った。勇者。トールズ殿は我が狩猟の求めに応じられ軍船一隻の提供を約束なされた。我と思わん者はトールズ殿と共にヨムスボルグへ参られよ。ではトールズ殿、いずれ戦場で会いましょう。戦ぞ何十年ぶりかの。よっしゃやったるで。戦場に果てるは男の本気や。そうと決まれば明日から船の準備だ。断れなかったのかねトールズ。村を巻き込んでしまったな。昔人を殺すことで身を立てていた。でもある日急に嫌になったんだ。殺すのも殺されるのも。だから逃げたんだ、戦場から。死んだようにうまく見せかけたつもりだったんだがな。だったらもう一度。逃げればこの村が俺の代わりに報復される。ヨウムの掟は脱走者を許さない。自分のしてきたことにけじめをつける時が来たんだ。よし引くぞー。せーの。あれレイフさん今日出港じゃなかったっけ？トールズに頼まれたんだ。その軍船と船団を組むことにしたよ。そうか、確かにその方が安全だ。いざって時は俺らが守ってやるからよ。よっと。そりゃ頼もしい。引け引け。しかしな、どいつも戦好きなことよ。くっそー、トルフィンのやつ囲め囲め。
死ねよトルフィン。今やられただろ。ルール守れよな。なんだこいつ、大丈夫か？待てよトルフィン。よーし上げるぞ。1、2のよーしもう一度行くぞ。トールズ、ちょっと見てやってくれないか。折れてるな。子供の遊びにしちゃやりすぎだ。一月の間添え木をしておいてくれ。すまんなトールズ。トルフィンがやったんだよ。あいつ最近ムカつくんだ。手加減しねえし、もう絶対仲間に入れてやんね本当か？うちの子が。それはすまなかった。よく言って聞かせる。気にすんなよ、子供同士のことだ。でもまだ6つだろ。4つ5つ上の子たちに怪我させると大したもんだよ。いい戦士になるぜあの子は。やっぱりあんたの血だよトールズ。うひょこれ一式くれんの親父。じいさまの代からの家宝の武具で存分に戦ってこい。あれ。おお、かっけえぞあれ。俺のも見てくれ。馬の首を一撃で落としたっつ名品だぜ。おお、でけえな。獲物ったら槍だよ。おお、なんなら勝負するか。もうあんたって子は何でもかんでも放りっぱなしにすんなよなってこら聞いてんの？片付けないと捨てちゃうよ。いいの？いい、もういらない。なんなのよ物置ひっくり返して。うちの武器はどこ？は？武器？僕には武器が必要なんだ。武器があれば。あんたさては戦士になって父上の船に乗せてもらっちゃおうとか考えてる？言っとくけどね、無駄な努力よ。あんたみたいなちびっ子が。トルフィン。綺麗。何？どうしたのユルバ？剣が欲しいかトルフィン。剣は人を殺す道具だ。お前はこれで誰を殺すつもりなんだ？敵。お前の敵は誰なんだ？ハーフ団とか。よく聞けトルフィン。お前に敵などいない。誰にも敵などいないんだ。傷つけて良いものなどどこにもいない。おかしいよそんなの。だって父上は明日戦に行くんでしょ。敵を殺しに行くんでしょ。子供じゃない。父上は嘘を言ってる。僕にだってわかる。トルフィン。お、トルフィン。
スキャリー危ねえって。ほら血出た血。ヘルガ、はい。あの子頼む。西北西から微風、波穏やか。今朝はオーディン神の機嫌がいい。出港にはいい朝だな。ああ。よーし、行ったな。左手で投げて命中ならその酒樽は俺のもんだぞ。うるせえ。当たってから言え。主よ。行くぞキリスト坊主。避けたら殺すぞ。あ、てめえ避けたろ。今避けたろ。殺す、マジ殺す。次は俺だ。神父様。だから避けんじゃねえっつう。おめえが下手なんだろ。おーい、ヨウムの兄さん方、あんたらも一杯やらねえか。お行儀が良くていらっしゃる。ほっとけ。安酒はお口に合わねえんだとよ。おりゃ。相変わらず貴様の手下は品がないな、アシェラット。キリスト教が好かねえだけですよ、フローキーの旦那。それよりさっさと仕事の話をしましょうや。手下どもも俺もこんな僻地で待たされて退屈してたんです。大きな変更はない。報酬は金5ポンド。奴の死体と引き換えでなければ払わんぞ。奴の船と積み荷はお前たちの好きにしていい。トールズを殺せ。It's just like a burning torch in a storm, like a little flower blooming in a home. 強く確かな意志を掲げ、時に優しくあればいい。I missed him, I'm missing you. 滲む景色に膝を抱き、胸を馳せるとき Listen to me